はい、こんにちは、ブルホスです。本日もね、バイオハザード4やっていきましょう。ちょっとね、なんか急にね、バイオ4の世界観をね、なんか根底から覆すようなステージを、今からエイダ編でね、やっていこうと思います。どっから仕入れたのよこれってね。てか、そもそもなんかサドラーがこれを使って一体何をしたかったんだ貴様っていう感じになるんだよね。いやー、これは大変です。初っ端からも嫌な予感しかしないもんね。だってさ、戦艦がさ、たかだか一人の美女を襲うわけでしょ。バカかって話だ。ちょっと待って、ちょっと一瞬その目を離した隙にさ、これちょっといろいろやめてよ。今これ取れないの、はい、あれどこにあるんだっけ。こっから普通に当たらないかな、大丈夫かな。あ、当たんのか、やばい。あ、おいや、ちょ、間髪ねえなー、間髪ねえなー、いきなりかー。もうこんなの体罰だよ。もう体罰受けて人なんかまともにすらだないから。だってさ、なんかさ、昔のさ、その昭和、俺が子供の頃のくらいのさ、親御さんとかさ、もう子供をブシバシ鍛えてくださいみたいな、そんな話してさ、なんかもう、殴ってもいいですからとかって言うけどさ、殴って、痛い、もう、いや、殴って子供なんか育たねえからさ、本当に。だってさ、冷静に考えてみてよ、なんかさ、その、熱くなったらさ、ビンタの一発やさ、キックの一発くらい、もう仕方ないですよ、みたいなことをさ、親御さんがさ、言ったりするケースあるけど、ないってそんなこと。だってね、だってさ、もう、日本代表どころか、世界代表のさ、もう熱血感のさ、松岡修造がさ、人殴って、子供殴ってるとこ、おめえら見たことあんのけって話でしょ。ねえだろうよって。あんだけね、もうできるできるできるって、もっと熱くなるよって言ってるような人がさ、暴力は使わないんだよ、本当に。そんな人がさ、いる中でさ、体罰ですよ。ちょっと裏通りたいけど、ちょっとさっきは言ったように、いないね。OK。いや、雑魚敵がここで出てきたら非常にめんどくさいことになるんで、よし、OK。起動 B。B ってなんだろうな。G だったらガトリングってわかるけど、B ってなんだろう。そう。ほんとそうなの。はい。よろしくないよ、ほんとに。やっちゃダメだって。そう、こいつらをこう、しばきつつ、ちょっと雑魚敵もちょっと片付けておいて、雑魚敵もちょっと。これでも食らうのかな、これも。そんなことはないよね。OK。あ、そうか。で、向こう岸渡ったり、こっちに戻ってきたりとかっていう感じか。これもう戻れなくなってんじゃん。うわーって。ほんとに、急に世界観がもう、あ、ラッキー。消費した頃の回復。ちょっと。今回あった。ここクリアしたら終わりくらいの勢いかもしれない。どのくらいかかるかわかんないし、どのくらい死ぬかもわかんない。てかさ、別にさ、なんだろうな、アメリカにさ、そのアシュリーさ、バックしてさ、で、アシュリーバックっていいの、アシュリーバック。一人で何言ってんだろう。そんなはどうでもよくて、を戻してその前になんかお布施うんぬんみたいなさ、そんな話だけどさ、ぶっちゃけさ、こいつがあればさ、これ一台でさ、アメリカに乗り込んでさ、勝とうって思ってたとしたらさ、相当サドラーさ、しょぼいなっていうか、ここに金注いでるっていうのがミスな気もするけどね。どうなんだろうな、そこら辺が。これで何をしたかったんだろう、これでどういうつもりだったのかっていうのが、まあ全くもっての謎になるんで、ちょっと狙えるやつ。敵別に乗り込んできてない。OK。あー、ま、あ、生きてたのかよ、お前。あ、ちょ。OK。まだいる？
まあ、とりあえずこれで、ちょっと隙間分を回収。で、ここあたり最初戻ってくるところだから、一旦はこれで、そうだね、行きます。が、OK、じゃ飛び降り。て、ほい。まあでもそっか。どうなんだろうな。これを、ああ、ウェスカーの前座みたいになってくんのかな。ほら、ウェスカーもさ、あ、でもそうか、ウェスカーの場合、ウロボロスウイルスを最終的に空からぶちまけるみたいな、そういう話だな。あとは、じゃあこの船使って、実はこの船の中になんか戦闘機みたいなものがあって、それでなんか散布する。いやでも、卵を植え付けないと、ブラーガ自体は出来上がらないから、っていうのを考えると、じゃあこの戦艦を本当に何のために使うつもりだったの？これでアメリカに乗り組んでやっていくっていうのだとしたら相当無謀だよね。サダダそんなに頭良くなかったんだろうな。なんかそんな気がするね。めっちゃサダダディスやけど、まあ事実そんなところだもんね。普通に考えたらね、人間モードのままで勝てるのにさ、わざと最終形態になってさ、自分の体が持てれない状態になってさ、で、弱点さらけ出して、で、本編の方でもやりましたけど、結局、マインスロワーとね、それから何だったっけ、ああ、手榴弾をボコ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 、ボコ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 やってるうちにね、終わっちゃったもんですからね。へい。ねえ、サドラまあだから結局リーダー次第なんだろうな。ウェスカーに関してやっぱ天敵クリスが出てきたっていうところが一番の思いだったのかもしれないけど、サドラに関してはさ、レオンが天敵うんぬんとかっていうのは全くないからさ、単純に、まあ、レオンがすごすぎたっていうのと、あとはシンプルにね、サドラ大したウェイって危ねえって言って、ティアサドラシンプルにね、大したことだいうれ、なんで飛ばない、なんで飛ばない、起き上がる、ふいふい、よし、頭にショットガンって、ああなんか頭にショットガン撃つなんてギフ画像とか見たことあるぞ。ギフ動画っていうのか画像っていうのか分かんないけど、 あれがまあ本物なのかフェイクなのか、本物はさすがに流さんだろうな。なんかさ、イスラエルとかそこら辺とかでやってるのとかを見たらなんか本物っぽく思っちゃうよね。なんかあの画像スペーストラウマとかで調べたらそういうのがね、結構ねいろいろ出てくるのがあったりするんですよね。ほい、エアリアどれ、まああのチキン戦法、チキン戦法っていうか節約戦法なんですよ。チキンではない。で、ショットガンも、で、ハンドガンはいらないから、ここ登っている。めっちゃいる。あ、あのね、タブとね、Q をね、いつもね、間違えるんだよね。それはよろしくない。あ、やばい。ちょっと待って。ダイナマイツ。OK。痛いとも、コッパミジン。チェケラ。あー来たー。これがさ、ガトリングだからよかったけどさ、もしさ、あのゼロ距離でさ、ロケットランチャー砲だったとしたら、もうただの自爆だよ。面白いよな。フックショット。こうやってる間になんかもうなんかフックショットもちぎれるし、なんかエイダもボコボコになるしとか、なんかそんな気がする。ある、ちょっと、どこ行ってんの。やばいやばい、ロケットランチャー飛んできてる。こっちか。ほい。じゃあ、これで、チャカポンして、ほい。これ外すとめんどくさいから、ほい。へい。え？ああ、そういうことか。時間制限。ちょっと待って。めっちゃあれじゃん。めっちゃ敵いるじゃん。これでも、あと、あそこにいるね。あそこにいるんだけど、できれば、雑魚敵も多少しない。え？ちょっと雑魚敵食らってるよね。食らってるよね。え？待って。また、ああ、びっくりした。またなんかうにょうにょしてるのかと思ったけど。え、ちょっと待って。当たってるはずだよね。ちょっと下にずれてるとか。ポッパ、みじんになってる。
これライフル並みに焦点当てないと全然あれだね。ああ、あった。ライフル並みに焦点当てておかないと、シビアだなぁ。OK。じゃあこれで弾も打ち尽くしたというところで、撮りましょう。はい。じゃあまた、戻って。おちょっと待って、なんと同乗者がいた。びっくりした。お前、いつの間にいたんや。同乗者、ちょっと待って、ちょっと無賃乗車じゃないか今のやつ。ああやばい、回復アイテムがなくなってきたね。だいぶこれはよろしくないぞ。これはよろしくない。あ、いない。おりろり、ちょっとこいつらもう無視だね。ほいほいほい、てやよし。じゃあもうこれこのまま、あとはもう敵はもうね、あらかた倒してたはずなのになぜかまた出てきているというね、ちょっとよくわからない。ほいほい。じゃあ寝てくださっている間に、その逃げていきましょう。電撃イライラ棒、これができたら100枚。うわー、なんか立ちはだかってるわー。はい、投げて投げて。ほい、オッケー。じゃあお休みしてる間に、トゥー、これで、サドラ夢野望砕け散る。はい、お疲れ様でございました。うん。で、振り返れば奴がいない。あれ、まあいいか。うん。じゃあショットマライフルでハンドガンいらないから、あ、ご褒美。おお、ちょっとそろそろ火薬付き棒、あーらまあ、ああいけるか。火薬付き棒がこれ4つスペース取るんだな、やっぱ強いな。ちょっとこれこっから先ちょっと積極的に使っていった方が良さげですね。じゃないともったいないな。うん、オッケー。じゃあちょっと無事にクリアすることができて、残りチャプターあとどのくらいあるのかわからないんですけど、一旦まあね、区切りがいいところになりましたんで、まあちょっとアシリーちゃんのね、バックハメハメもすることができましたから、一旦ねこのパートはこの辺りで終了させていただけたらというふうに思います。ということでね、本日も最後まで動画ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。またね、次回のパートもお楽しみください。ぜひね、チャンネル登録ボタンとグッドボタンも押していただけると嬉しいです。ということでね、アイテム整理をしているところ中途半端ですが以上です。